ンさん、それに旅人さんも。驚いたか？ココミはここで何してるんだ？ええ、心地よい波の音を聞くと心を落ち着かせることができますから。ここから渡墨島が見えるのか？どれどれ、どうです、見えましたか？あそこは神奈塚で、もっと遠くにあるのが八潮里島。見えないぞ。このように晴れた日でも鳴上島からは遠くにある渡墨島が見えません。今双方は友好関係を結びましたが、戦争の暗雲はまだ知人同士の喧嘩でも相手を許すのには時間がかかるもの。ココミ、あ、ごめんなさい、なんだか真面目な話をしてしまいましたね。はい、私のことをよくわかっていますね。あ、どういう意味だ？最も重要なのは勝ち負けではない。重要なのは三五宮様が人々の注目の中、ここに札遊びをしに来たという行動の方だ。ええ、これからより多くの人たちが渡墨島と鳴上島の間を行き来するでしょう。私が伝えたいのは、たとえ信仰している神が違えど、皆さんはもう同じ卓で札を持って遊ぶことのできる仲、これもある意味札で恨みを払うと言えるかもしれませんね。その表現、それに私は兵学や策略を好んで学んでいます。けど、あの札で恨みを払うという考えを持っているのは三五宮様だけではないと思いますよ。そうですか、パイモンさん、ご安心ください。おお、ますま、よし、この試合おいら何が何でも見るぞ。はい、ありがとう。挑戦。稲妻の神、その意向を頼りに準決勝進出。狡猾な笑みを浮かべる対戦相手。ああ、いい見出しだね。稲妻の雷ってフォンテーヌまで届いたりしないよね。あの雷神様はそんなことで怒らないはずだよ。あれ、なんでお前たちが話してるんだ？いや、それよりなんでオイラたちまたキララと遭遇してるんだよ。奇遇だよね、この前会ったばっかりなのに。私は離島にいる人に一通りインタビューしたんだけど、カード回答に関する情報は何もなくって。カード回答？おう、実は。なるほど、その事件の真相ならおおよその見当がつけられそうです。え、もう分かったのか？一言では説明できませんし、決勝戦がもうすぐ始まります。そうですね、ではこれだけ言っておきましょう。キララさんにあります。あ、ちょっと待ってよ、私に？私もキララと話してて少し思ったことがあるのよね。詳しく話している時間はありませんので、すみませんが残りは試合が終わってからにしましょう。どういうことだ？ココミに経緯を説明したのはオイラなのに、どこで真相が分かったのか全く意味不明だぞ。オイラ、まさか本当にスミレウリみたいにバカなんじゃないよな？うん、分かったぞ。観客の皆さん、召喚王グランプリの決勝戦へようこそ。決勝は鳴上大社の宮司八重巫女さんと渡墨島の荒人神の巫女三五宮ココミさんの対戦となります。それではこれより試合を開始します。よし、まずは双方先手と後手を決めます。
王もゆっくり登場するとは。海底を散歩していて迷子にでもなったのかと心配したぞ。やっと丘に上がれてさぞかし大変じゃろう。先手は何時に譲ってやってもよいぞ。いえ、遠慮しておきます。こんこん油揚げは冷めるのが早いと聞きました。熱いうちに提供しないと冷たい上に油っこくなってしまうかもしれませんよ。第一ラウンド開始。決勝戦の勝者は、渡津島の荒人神の巫女、三五宮ここみさん。おお、ここみが勝ったぞ。はあ、まさかあの陽子様が。試合を見てたら尻尾の毛が逆立ってきちゃった。皆さん、お待たせしました。ええ、ありがとうございます。ここみ、さっきは緊張のあまりオイラまで汗をかいちゃったぞ。巫女ってば本当に狡猾だよな。そこからあいつがそれを前提としたカードを連続で2枚も使うなんて、危うく逆転されるところだったぞ。おや、ここは賑やかじゃの。わらわに内緒で何やら愉快なことでも話しておるのか。おいら何も言ってないからな。巫女が負けて本当に残念だったって言ってたんだ。何が残念なのじゃ。たった一度の勝負じゃろう。それに次は誰が勝つのかはまだわからぬ。どうじゃ深海牛の下さん。コンコン油揚げさんが望むのなら付き合いますよ。ただ旅人さんのお困りごとで私が解決しないといけない謎が残っているんです。そうか、ではわらわは先に行くとしよう。ちょうど五郎もおるようじゃしな。あのふわふわした耳をずいぶん久しいこと見ていなかったからの。では先ほどの話に戻りましょう。キララさん、あなたはここ数日各国で荷物を配達しているそうですよね。うん、最近荷物が結構多くて。でも、それが怪盗の手がかりと何の関係があるの？おかしいのよね。キララが向かうところは、私たちが追ってる怪盗と全く同じ場所なの。そう、そこが肝です。もしかして、キララが怪盗なのか？でたらめ言わないでよ！私はただの配達員！二人とも、そう慌てる必要はありません、キララさん。ここ数日預かった荷物の中に差出人が同じ、もしくは届け先が同じ荷物はありますか？差出人はどれも違うけど、各地域から届け先の同じ荷物があるのは確かだね。本当か？それは具体的な場所は言えないけど、スメールのある場所ってことだけは教えられるよ。その荷物はどれもとても軽くて、大きさもせいぜい封筒程度のものではありませんか？君、もしかして予知夢を見られる大妖怪なの？私は渡津島の荒人神の巫女で、普段は小説と兵法書を読むのが好きなだけの人間ですよ。どうです、これを聞いて私と同じ答えにたどり着けますか？各地域にはスメールへの荷物が一個ある。どれもとても軽くて、サイズもせいぜい封筒程度。多分それは七星召喚のカードのはず。旅の途中でキララは何度も俺たちと出くわした。俺たちは怪盗の痕跡を追って稲妻に来た。
いや、これは事件の答えじゃない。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 どれもとても軽くて、サイズもせいぜい封筒程度。これ以上の手がかりは得られないようだ。これ以上の手がかりは、これ以上の手が、これ以上の手がかりは、これ以上の手がかりは、回答はコマニアを利用して荷物を輸送してる可能性が高い。いや、これ。キララが持ってる荷物は宝箱模様のカードの裏面。ええ、とても完璧な答えですね。え？オイラたちがこれまで追ってた怪盗の集めたカードの裏面がずっとオイラたちの目の前にあった。ことか。でもまだ疑問は残ってるわ。キララがモンドで荷物を受け取った後に。それについては私はこう考えています。ええ、あなたたちが追っているのは怪盗団のうちの一人のはずです。おそらく他のメンバーが一歩先にカードの裏面を集めて。そう考えると。でもオイラたちが追ってるやつは手間取ってしまい、組織が決めた納期に間に合わなかったとか。あなたたちの話によれば、その人が窃盗を働いたのは一度だけで、その人は窃盗が苦手なのかもしれませんね。でもそうなると新しい問題があるのよね。なんで他の人は自分でカードをスメールまで持ち帰らないの？怪盗たちにどうしてもその地域に残らないといけない理由。ええ、それについては怪盗団の目的は一体何なのでしょう。おそらくそのカードの裏面を自分の目で見てみないことにはわからないでしょうね。君たち何するつもり？もし会社にバレたら私クビになっちゃうよ。稲妻の人里離れた山に戻って大妖怪なんかしたくない。もちろんキララさんを困らせるつもりはありません。こうなった以上、皆さんいっそのことキララさんと一緒にスメールに行くのはどうでしょうか。そうだな。それにもし相手が悪いやつだったらキララが危険にさらされるだろう。私も喧嘩は得意だよ。私をいいかもだと思って寄ってくるやつらを全員返り討ちにしてるんだから。分かった。一緒にスメールに荷物を届けに行くのはいいけど、でも条件があるの。君たちは離れた場所で隠れててくれる？うん、分かった。それにたとえお客様が本当に物を盗んでいて悪い人でも、その時は現地の衛兵に渡して解決してもらうこと。じゃあ次の目的地はスメールだ。うまくいくよう祈っています。狐女と、あの、なんとかの宮のなんとか身の試合を見て、俺様も燃えてきたんだ。はいはい。親分がどんだけ興奮しているかは、離島中のみんなが知っているはずだ。ちょっと待ってくれ。もう少しぐらい待たせたって大丈夫だろう。最後の最後に、立ち子と一勝負してんだ。これ式の頼み、別に構わねえだろう。チコ、やっぱりお前こそ俺様の本当の親友だ。まったくしょうがないな。
ダチコウよ、痛快な対戦と。親分のデッキは痛快とは程遠いと思うが。稽古に行くのか。律令。様の実力だ。私のデッキの実力だろ。女の大した子だね。倒れるときはかっこよくねえと。背中任せろ。そろそろ負けそうだよ。あ、慌てるな。見てろよ、この新たき一刀。今から九死に一生を得てやるぜ。それを言うなら起死回生だろ。ご助力を。俺様の実力だ。私のデッキの実力だろ。救急に乗りするよ。親分、そろそろ負けそうだよ。あ、慌てるな。見てろよ、この新たき一刀。今から九死に一生を得てやるぜ。それを言うなら起死回生だろ。妖魔の大使はまだ。復讐の闘争はまだ終わってねえぞ。お時間よろしいでしょうか。ああ、優勝おめでとう。三五宮ここみ、九条さんが助言してくれたおかげです。本当にありがとうございました。気にするな。それに勝敗を左右するのは互いの腕と策略があってのこと。九条さんが参加していなかったのが実に残念です。きっとお前には勝てないだろう。そんなことありませんよ。九条さんも私と同じなのではないでしょうか。対局で腕を磨いたり
対策を講じたり、他のプレイヤーと友人のように手合わせしたりするのを期待しているのでは？そうかもな。わかった。ならばお前が鳴上島を離れる前に七星召喚で一戦交えよう。ええ、喜んで。キララが彼女のことをヨウコ様って呼んでるのって何か訳でもあるの？詳しく教えてくれないかしら。いつか原稿を書くときに役立つかもしれないから。いざそれを話すとなると何か間違ったことを言っちゃわないか不安。そっか、もう稲妻の油揚げラーメンを食べに行こう。挑戦。書記官の仕事はとても簡単だ。だからこそこの職位にいる。